られたのもファンの皆さんのおかげであり、僕10周年の年のメドレーをね、ミュージックステーションで歌わせてもらえると本当に感謝しながらやりたいなと思って。しばらく充電期間。そうですね、この後ライブを3人でワンボクサー、ドームツアーやらせてもらって、そこからは未定なんですけど、そうです。タトゥーの4人での最後のステージ、この後すぐです。各部屋が好きでみたいなのが憧れてました。3ステップ。柔らかいのに芯がある。アジアス巡り。近寄ってくるよ。近寄ってくるよ。貞子かお前。